選手を動かすには左スティックを使え。四角ボタンで打撃、バツボタンで相手をキャッチできる。丸ボタンを押せば選手が走る。もう一度押せば止まるぞ。三角ボタンでリングインしたりリングアウトしたりする。 R1 ボタンで打撃をブロック。 L1 ボタンで相手のキャッチを下げろ。 L1 ボタンや R1 ボタンをタイミングよく押せば反撃に移ることができる。相手を挑発するときは右スティックだ。